待ってくださいね。はい。じゃあ皆さんよろしくお願いします。皆さん、こんばんは。太田さん、ご紹介ありこんばんは。がとうございます。MJ こと三浦淳です。よろしくお願いします。ちょっとそんなに時間がないですけれど、皆さんがどういう方が集まってるのかなみたいなのも、ちょっと気になるので、3ページまでありますね。ちょっとチャットを使える方、A、B、C、D、E、G だけですね、ぜひ入れていただければと思いまして、A 班です、B 班です、C 班です、D 班です、G 班ですだけ入れていただいてもよろしいですか？そうするとですね、今日はこんな方が集まってますというのがわかるので、M、B、A、C、A、A、B、B、B、いいですね、いいですね。ありがとうございます。C 班。そうですね、最近、福岡で C 班のオフ会やったんですけど、それに参加されてた方もちらほら見れるので、ありがとうございました。めちゃめちゃ楽しかったですね。うん。ありがとうございます。ちょっと本当に、続々ありがとうございます。月曜日ですよね。ゴールデンウィークの前の貴重な月曜日の1時間、本当にいただきました。本当にありがとうございます。太田さんも、お時間ありがとうございます。いただきまして。ということでですね、早速始めさせていただければと思うんですけれど、画面共有しますね。ちょっとだけアップデートしました。こんな感じでいきたいと思っております。で、本当に僕の拙い話で諸先輩方もいる中なので、一つでもですね、この1時間一つだけでも皆さんのなんかお役に立てれて、なんか持って帰っていただければすごく幸いだなというふうに思っておりますので、よろしくお願いします。ちょっと早口なんですよね、僕。なので、早口で、ちょっと早すぎるとよくわかんないやーってチャットに打っていただければですね、いいかなというふうに思いますので、結構スライドはあるんですよ。67枚、大丈夫かな。はい、ということでですね、進めさせていただければと思います。で、タイトルではですね、ちょっとアップデートしまして、新卒から12年間ブラックリストだった MJ が5年で、今、キャッシュフロー250になったので、月のキャッシュフロー250になったわけということでですね、やらせていただくんですけど、そのアジェンダとしてはですね、自己紹介先にさせていただいて、その道のりで4つの転機がありましたと。その4つの転機をお伝えした上で、今後5年間どうしていくんだったっけみたいな話をですね、できればと思っております。まず自己紹介なんですけど、MJ さん、江ノ島大家みたいなことで言われております。江ノ島は、僕が今住んでおりますんで、勝手にですね、そういう名前にしておりまして、もともと北海道出身でございまして、すごいど田舎の7000人ぐらいしかいない町の出身で、そこからですね、野球やったりして、転機があってアメリカに留学して、その後新卒でユニクロ入ってリクルートのジャランっていう旅行の、今サービスをやっておりまして、で、この6月末からですね、専業大家になる予定でございます。家族としては妻と息子が2人、6歳と9歳で、趣味はですね、瞑想したりでヨガしたりとか、ジム行ったり旅行したりみたいなことをしておりまして、不動産歴としては5年、2018年の10月ぐらいですね、ちょうど駿河ショック直後ぐらいから始めたので、あんまり行くない時期みたいなのをですね、その後経験しております。で、今現状でいくと11棟110室、月キャッシュフロー250の借り入れ7億の賃収7000万で C 班に属させていただいております。で、物件のエリアとしましては、結構広くやっておりまして、北海道、千葉、茨城、埼玉、神奈川、愛知、福岡と、大体関東なんですけど、それ以外のちょっと離れた場所もやってますって感じですね。で、融資としてはですね、よくサラリーマンの、王道であるオリックス、静銀、滋賀銀みたいなところと、あと、高校、あとはですね、新組ですね、高銀、長銀西、DHS、これ、大和ハウスですね。と AG ビジネスを、使わせていただいておりまして、スタイルとしては地方の築古の木造とか、系列アパートが多いです。あとはですね、最近、阪急アパート再生もここ数年やっているっていう状況でございます。で、得意技としては満室運営で平均98%ぐらいですかね、年間で。なので、かなり満室運営できているっていうところもありまして、というのもですね、僕だけではなくて、妻も一緒にやってくれまして、ホームステージングをですね、結構やっていただいて、かなりの満室運営をできるようになっております。で、2024年の展望としては、賃収1億いきたいなっていうところと、キャッシュフロー300と資金調達強化、宅建業で業務員親になり、ペナント湘南の2拠点生活をしていくっていうのを、やっていきたいと思っております。ではですね、物件リストどこら辺にあるのみたいなところなんですけど、こんな感じです。上が法人、下が、個人なんですけど、構造借入れからバーっと見ていただくとですね、構造でいくと軽鉄とか木造が多いですね。ここら辺がですね、どっちかというと、僕がキャッシュフローが、結構、多いのは、そこら辺のこの木造とかの運営費が少ないやつ、RC を持ってないので、そういうのを、
結構長くですね、27年とか30年以上で引いてみたいなところと、あとはですね、だいたい6000万以上で引いているので、そこら辺でキャッシュローを多めにっていう状況を作っております。というのもですね、やっぱり弱小親なので、もうかなり先にキャッシュを入れとかないと、そこから再拡大ができない、再投資ができないっていうことで、どっちかというと、キャッシュフローを大きくして、そこから再投資をしてっていうのをですね、戦略として動いておりまして、月の収入としては、564で、返済が269なんで、返費でいくと295ぐらいあって、ここからいろいろ引いて220ぐらいになり、ちょっと最近増えて、250ぐらいになったって感じですね。稼働状況はあと必須っていうような状況でございます。はい。ではですね、キャッシュフローどんな歩みできたのみたいな感じでですね、図を作ってみました。これ、分かりやすいですよね。僕も分かりやすいなと思って図作ってみたんですけど、1年目、2年目、3年目、4年目みたいな感じで、こういう感じでですね、作ってました。結構偏りありますね。1年目がですね、王道のオリックス、静銀みたいな感じで、ポンポンと書いたんですけど、そこから空白があり、で、そこからドーンと変える拡大期があり、最近みたいな感じでございます。これをですね、天気0、天気1、天気2、天気3ということで、今日は話していければと思っております。はい。ではですね、その前にですね、このタイトルにもあったですね、12年間ブラックリストだったんですよ、みたいな話があるんですけど、これ何かというと、新卒2005年に入りまして、翌年ぐらいからですかね、ずーっと長いこの12年間をですね、カードを作れない生活をですね、続けてきましたっていうところなんですけど、なんでそうなったのみたいなところなんですけど、きっかけでですね、消費者金融に手を出すきっかけ1って感じなんですけど、上長がかっこいい車乗ってたんですよね、このアメ車。シェボレー知ってる人もいるかもしれないですけど、韓国に転勤になったんですよ。で、70万ぐらい売ってくれるよみたいな。欲しいじゃないですか。で、貯金がないけど欲しいっていろいろ調べたら、こういうものがあるよね。アイフルと。で、借りちゃいましたと。で、さらにですね、きっかけ2としましてはですね、金持ち父さん、貧乏父さんの、悪い影響側みたいな感じですかね。不動産を始めた方で、この金持ち父さん、貧乏父さん読んだことたくさんいらっしゃって、そこから不動産に来てると思うんですけど、僕はですね、最初は悪い影響の方を受けまして、言ってるじゃないですか、ロバート清崎さん。自分でビジネスを持ちましょうね。不労収入は不動産はネットワーク負けだよっていう。で、ネットワーク負けの王道であるアメをやり、で、そこでですね、在庫ビジネスなんでいろいろ抱え、どんどん借金が積み重なっていくみたいなところで、プロミスを使いみたいなことがございましたと。で、それでですね、多重債務者の悲劇ということで、カードは NG になるじゃないですか。で、その後、他の消費者金融で借りながら行くとですね、雪だるま式に増えて、今でこそね、マイナス200万とかって、全然ですけれど、その時の給料20万からするとですね、200万でかくて、かつ、ね、15%ぐらいの元金が減らないんじゃないですか。っていうのをずっと続けるみたいなことをしてですね、毎月返済しても借金額が減らないと、請求書は毎回来るなんか、最初は白い紙なんですけど、ピンクとかなんかどんどん色がついていくんですよね。みたいのが来て、督促状が来てみたいなので、もう仕事もうまくいきませんっていうのをずっと続けてきましたと。で、それを5年間ぐらい続けたんですけど、もう本当にこれは本当にダメだなというふうに思いながらですね、で、転機としては何か行くと、復活したら何か行くと、借金がある人は結婚しないっていうのがですね、うちの今の妻から言われまして、すごい結婚したかったんで、これはやべえなと。結局、行動を伴うにはもう気持ちでどうにかするしかないなというふうに思って、もう全部のですね、外食もすべて控えてですね、なんとか開始終わって結婚しましたっていうのが2011年。結構長いですよね。最近のことなんですけど、2011年になり、とはいえそこからすぐ借りれるわけじゃないじゃないですか。カードも持てないですよね。なので、そこから5年とか7年と言われてますけど、カードを持てるようになったのが2017年ぐらいかな、16年かなっていうところが、私の長い、地べたを這いつくばっていた歩みでございます。はい。こういう人でもですね、キャッシュフローを増やせんだよっていうところですね、10頭ぐらい持てんだよっていうところですね、イメージしていただけると、いいかなというふうに思って、これちょっと使ってみたんですけど、功罪も実はありまして、良かったこととしては何かというと、僕リクルートで働いてるんですけど、リクルートの人でもう毎日のようにですね、新築マンションの電話がかかってくるんですよ、営業が。で、周りめちゃめちゃ買ってるんですよね。で、なんか物件持ってて羨ましいじゃないですか。っていうところですね、事前審査、カード持ってないので、ちょっとやってみて、大体というか全部落ちましたみたいな。
なので、審査落ちを全部したからこそ、今始められてんだなということで、功罪もあったなっていうのを今思っております。はい。ということでですね、ここら辺を前段にしながらですね、4つの転機っていうお話をですね、させていただければと思っております。はい。4つの転機は何だったのみたいなところで、転機ゼロですね。転機ゼロは、なんで不動産始めたのってみんな聞かれるじゃないですか。なので、私もよく聞かれるので、ここでお伝えしようかなというふうに思ってるのが転機ゼロです。それはですね、値行くビジネスがしたいっていうのが、ありました。値行きビジネスとか値行くビジネスとか聞いたことありますかね？これ何かでいくと、ここから行くんですけど、その頃、2016年、7年、8年ぐらいですね。実は僕夢にまで見たですね、海外の飛び回る仕事をしておりまして、ちょうどインバウンドがガーッと来てた頃、民泊の第一次ブームの時に、インバウンドを、じゃらん経由でどんどん集めるぜっていう仕事をしてて、すごい海外出張もあって、絶好調だったんですよね。ですけど、大体絶好調とか絶頂の時に、転機って来るじゃないですか。っていうのが私にもありまして、何かでいくと、良かったからこそですね、逆に手詰まり感を感じておりまして、営業なんですけれど、今も営業ですけど、皆さん営業やったことある方いるかもしれないですけど、ずっと続く翌年のゼロリセット感。これ何かというと、営業目標があって、で、めちゃめちゃやったぜって言っても、またゼロから始まる。またゼロから始まるっていうのが、毎年こうなるじゃないですか。なのでですね、めちゃめちゃこんな感じなんで、めちゃめちゃ猛烈サラリーマンやるんですけど、いやー、4、50代になったらこの働き方は無理だなっていうのを思っていたのと、あとやっぱり子供が生まれていたので、運動会とか参観日にずっと行けてなかったんですよね。それなのに長男は大きくなってくっていう、結構うなずいてる方もいらっしゃるんじゃないかなというふうに思ってるんですけど、なので、これ値行きビジネスしないとダメだな。値行きビジネスって何かというと、不労収入みたいなもんですね。どういうことかというと、こういう漢字を書きます。根雪。雪国の人はわかるかもしれないですけど、雪って降ったら、雪が降ってちょっと溶けるけど、また降った上で積み重なっていって、こっから減らなくなるじゃないですか。これを値行きビジネスって、ビジネス用語で言うんですけど、リクルートのビジネスって大体値行きビジネスで、僕も01でこういうのを作ってたんですよね。なので、本業ではそういうのを作ってるにもかかわらず、自分はもうなんか、消耗品みたいな使い方をされて、これってどうなのっていうことで、やっぱりこの世界には2種類の仕事しかなくて、積み上がっていく値行きのような不労収入ができるようなビジネスと、ゼロリセットされる仕事、この2つしかないですと。っていう中で、いろいろ株だとか、ビットコインとか人材ビジネスとかやったんですけど、やっぱり不動産投資だなっていうことで、この金持ち父さん、貧乏父さんに舞い戻り、やるしかないっていうことで、2018年始めたのはこんな感じですね。2018年の7月ぐらいですかね、やろうと思って、で、10月に、1棟目を、これ結構早かったんですけど、購入できましたと。この時はですね、やはり一番不動産投資ブームというか、駿河銀行からいろんな銀行がガンガン出していたっていう最後の時だったんで、結構簡単に、購入できる時だったんですけれど、さらに私の同期にですね、もうすでにキャッシュフロー100万円以上いっていて、さらに本も仕事しながらリクルートやりながら出していて、みたいな人が同期にいて、もう彼に聞くしかないって言って、聞きに行ってですね、教えてもらって、名古屋に、物件を買いましたって感じですね。で、キャッシュフロー15万ぐらいで、新築で、建て売りの新築で、9200万円のフルローンをもらいみたいな感じでございました。新築買った方、わかると思いますけど、めちゃめちゃいいじゃないですか。キャッシュフロー20万とか15万とかあの、通帳に毎回入ってきて、すげえなみたいな感じになりますよね。っていうのを経験し、これはどんどん増やしたいなっていう、気持ちになりました。ある意味、大いなる勘違いの始まりでもあったっていうことなんですけど、っていうのがこれですね。これこそ値行きビジネスでやりたかったことだと思ってですね、9400万の新築アパートを自己資金400万円で、あの、業者売りだったんで買いましたと。で、さらにですね、自己資金2400万もあるし、フルローンでいけば6棟もいけるぜと思って、90万キャッシュフロー100万いっちゃうんじゃないみたいな。やばい、楽勝だみたいな。で、1ビル上場で10年以上働いて、フルローンジャブジャブ期だったんで、
もしかしてこれいけるんじゃないっていうのをちょっとなんか安易に考えましたと。でも結構自己資金が、サラリーマンとしてはありまして、これ何かというと、リクルートが上場したんですよね、この時に。で、僕は契約社員だったので、もともとなんか、紹介予定範囲の契約社員で入って、そこから社員になってるんですけど、たまたま、上場するって分かって、横目指をしゃぶりながら、めっちゃいいな、あの人たちって思ってたんですよね。っていう時に、たまたま社員になれまして、で、なった時に、持ち株会に入れるので、持ち株会。で、持ち株会って、いる方もいらっしゃるかもしれないですけど、大体その時の給与分だけは買えるんですね、毎月。で、こう積み立ってくるんですけど、もう給与をですね、その時25万とか30万とか忘れたんですけど、そのぐらいをですね、全部フルベットして、で、1年間、で、1000万ぐらい全部株に突っ込んで、そうすると、上場したら4倍ぐらいになり、さらに2倍ぐらいになりっていう、めちゃめちゃラッキーなことになり、で、その時が、自己資金がありましたって感じですかね。はい。でですね、その後、投資家から大家にみたいなところなんですけれど、この2投目はかなりの転機になったかなというふうに思ってます。ここですね。不動産投資家から大家にみたいなところなんですけれど、全然変えてないんですよ、この後。で、何があったのみたいなところでいくと、もちろん駿河ショックがありましたよね、その後。全然出さなかったじゃないですか。みたいなところね、がっつり、はまってしまいましたってことなんですけど、すぐですね、その1投目の直後に2投目を変えましたと。で、私の住んでるところから30分ぐらいですかね、綾瀬市、神奈川県の綾瀬市というところにですね、キャッシュフロー30万ぐらいですかね、出てる、8700万で購入できたのが、あったんですが、16部屋で。それをですね、購入しましたって感じなんですけど、2投目でですね、大きな落とし穴にはまっちゃいまして、これ何かというと、自己資金2400万ぶっ飛ぶ事件っていう、読んでるんですけど、当時、イケイケの静銀、そのことをやっていた方はわかるかもしれないですけど、静銀も駿河銀行も内諾出ればそのまま出るぜって感じだったじゃないですか。で、私はよく分かってなかったんで、仲介とかそういう人がもう絶対出るよみたいな感じになりましたと。で、かなりいい物件だったので、業者さんが買い付けるっていう話になり、それであれば融資特約なしの、手付け200じゃないとダメよってことで、それでも必ずつくんでって言われて、特約なしで買い付け入れたんですけど、そうするとですね、ちょうど駿河ショックがその半年ぐらい前になり、静銀怪しいぞみたいな話になって、で、静銀の怪しいのを一番最初に食らったみたいな感じで、8700だったのに、内諾が6700みたいな、おおみたいな、買えませんみたいな状況になっちゃって、自己資金2600万が必要になりましたと。で、手付金200万放棄するかいきなり、破産にはならないですけど、っていう状態になり、買えないかっていう感じだったんですけど、いろいろ仲介さんとかもいろいろ走り回ってくれて、プラスの、5%のバックファイナンス1000万で、購入できて、したんですけど、全部吐き出しちゃったんで、買い進む夢は2投目途切れる涙っていうような状態になりました。はい。で、それがもうこの1年間ずっと空いたって、1年半ぐらいですかね。1年半ぐらい空いたんですけど、さらに落とし穴としてはですね、僕がめちゃめちゃ悪いんですけど、見て見ぬふり期っていうのがありまして、これ何かというと、大きな落胆してるじゃない。うわ、もう不動産終わったと思って、もう仕事をするしかないなと思って、リクルートの仕事にですね、逃避してたんですよね、本業に。で、そうするとですね、何が起きるかというと、新築じゃなくて築20年なんで、16室満室だったのが、空室は埋まらないわ。どんどん空室になるわ。滞納複数だわ。夜逃げになるわ。ゴミ屋敷になるわ。ゴミ箱割れてクレームになるわ。蜂の巣だらけだわ。みたいな。クレームだわ。みたいな。で、しまいには管理会社の滞納でお金が1ヶ月入ってこないわ。みたいな。超悲惨なことになり、気づいたらもう悲惨な状況ですと。もう入金明細とか見ないでいたんですけど、やばいと。っていう時に、ちょうどですね、コロナになり、もう暇になって、本業に逃避できなくなり、暇っていうのは僕旅行ビジネスだったから、そういうことが全部なくなったんですよ。もう、作対比0.01%ぐらいなって、本業に逃避できなくなって、これはやらんとダメだなっていうふうに思ったのが、この空白の1年の、真ん中ぐらいでございますと。で、それでどうしたかでいくとですね、空白の1年になって、ここからですね、投資家から大家になったんだなというふうに思っておりまして、
師匠へ相談するとですね、当たり前の話ですけど、自分で客付けするんだよと。で、周りの仲介会社をリストアップして、こうやってね、リストアップしてですね、電話トークスクリプトをこうやって作って、アポ取りして、いつもお世話になっております。近くで大家やってる三浦でございますみたいな。で、アポでヒアリングと客付けのお願い、コロナ禍ですけど、行かしていただいてやってみたいな。っていうことをですね、ちょっともう大家ダメだな、みたいなことを思ってたんですけど、あれ、なんかこれ、何かに似てるぞっていうふうに思って、これ何かでいくと、ずっと新人の頃、20代の頃、新規営業っていうのをずっとやってて、飛び込みをやってたんですよね、いろんなお店に。っていうのと同じじゃんというふうに思い、あれ、これってやればやるほど結果が出てるなみたいな。で、管理会社も変更してマネージメントをしっかりさせていただいて、駐車場作りでほとんどの入居者と LINE 友達になったりとか、楽しいみたいな。で、臨地問題も大変だったんですけど、隣人と LINE 友達になって、あれなんか楽しいなみたいな。で、そして、客付けが決まって、ついに回すみたいな。ここからですね、不動産投資家、投資家ってその、虚業みたいなところから実業になんか行った大家誕生の瞬間だったんだろうなというふうに思っておりまして、こんな感じですね。駐車場の増築だったり、臨地問題とか、ここでですね、妻も見てに、見て、見ぬ、見、あの、見かねてですね、お手伝いしてくれ始めまして、みたいなのが進んだって感じですかね。ということでですね、学び1としましては、すべてのトラブルは、応用力を上げるチャンスだなというふうに、皆さんも今思うと思うんですけど、私もそうが、学んだなって感じですかね。株式の投資と同じようにですね、不動産投資も考えていて、実業でしたよねと、大家業っていうのは。すべてのトラブルっていうのは、大家力を上げるチャンスなんだなというのを今も思っておりまして、トラブルめっちゃ起きるじゃないですか。ですけど、それはですね、大家の仲間、家族で笑いにしたりとかしながら、まずは自分でやって、2回目から外注するっていう判断をするのみたいなのを判断していくっていうのはすごく重要なんだろうなっていうのは、今思ってる感じですね。なので、もちろん銀行開拓、客付け、売買とかもそうですし、登記とかもしましたね。地目変更とかもしましたし、裁判もしましたし、あとはデッドエクイティステップとか、スワップとか、あとは DIY したりだとか、かなりいろいろやって、今最近はほとんどやってないで、外注してますけど、こういうのを自分でお金のない時はやったのが、すごくトラブルで大家力を上げたんだなっていうのは今思っている状況でございます。はい。これが1ですね。時間大丈夫ですかね。24分。あと20分ぐらいいきますね。ではですね、天気の2つ目なんですけど、大家っていうところから、賃貸業になったのかなっていう天気がございます。これ何かでいくとですね、ここら辺ですね、第一次拡大期みたいな形でですね、一気に拡大できた時がございました。これ何かでいくとですね、不動産投資家が大家にっていうふうになったものをですね、未だ自己資金が500万で、これ全然たまらんじゃんって感じだったんですけど、その時ですね、周りの、師匠とかがですね、この大和ハウスフィナンシャルっていうところからですね、オーバーローンを出るっていうのがありまして、それいいよっていう話だったんですけど、サブリースがマストで、ほとんどキャッシュフローが出ないっていうモデルだって聞いてたんで、ちょっとイメージも悪いし、どうしようかなっていうところでちょっと躊躇してたんですけど、背に腹は変えられんってことで、サブリース物件を購入したっていうのが、この転機でございましたと。で、3棟目。で、千葉県の柏市にですね、で、オーバーローン、結構なオーバーローンなんですけど、1億2800万のを1億3800万で買いまして、1000万ぐらいですね、オーバーローンしていただきまして、系鉄の18室で、で、最初はですね、キャッシュフロー13万ぐらいだったんですけれど、ちょっと1年後ぐらいにですね、サブリースを外せまして、そこからですね、35万になって、めちゃめちゃいい物件に早変わりっていうのがございましたと。これはいいじゃんっていうことでですね、その後、仕組み化でですね、その時の仲介さんと、物件管理リストをスプして作って、全部お互いにですね、物件を入れてみたいなことをガンガンスピードを上げてやりまして、2ヶ月でですね、120物件ぐらい査定してもらって、その中で3物件いけるねっていうことで、3物件を購入したみたいなのをですね、こんな感じでやりましたね。全国でやりましたね。っていう中でですね、ひたちなかで、5、6棟目買ったりだとか、あとは埼玉県毛呂山町でも、1棟買ったりだとか、相模原でも1棟買ったりみたいなことをですね、しましたと。で、ここでですね、学びっていうところでいくと、チャンスをつかむ準備ってできてるんだったっけっていうかなっていうのを自分に突きつけてますと。何かでいくと、実はこの、今はないんですけど、5億まで
オーバーローンでいけるっていうスキームだったんですよ。めちゃめちゃすごくないですか？っていうやつなんですけれど、まあまあ、熊本とかでもなんか近いのありましたよね。ああいうのって、やっぱりチャンスをつかむような準備をしていないと、常に情報をアップデートして、こういうセリックさんのような大家会に入っていて、アップデートしていないと、準備していないとつかめないじゃないですか、あの時も。っていうのと同じだなというふうに思っていて、当初からやっていれば5億いけたかもしれないんですけど、3.5億止まりだったんですよね。なので、その時はやっぱりチャンスをつかむ準備ができてなくて、躊躇しちゃっていたっていうところだったんで、本当にチャンスが来たらですね、短期間でスピーディーに一気に頭に汗をかきながらですね、やるっていうのがすごく重要だなっていうのを、その時思いですね。今はですね、関東大家の交流会、春樹さんの方入らせていただいたりだとか、いろんなところで情報も交換させていただきながら、常に準備を、つかめる状態にしないとなっていうのは、ここに今決めているところでございます。はい。では最後、3つ目ですね。賃貸業から宅建業になったっていうのがですね、宅建業の兆しみたいな感じですかね。っていうところがですね、この天気3だったなというふうに思っておりまして、この4棟目、9棟目、10棟目、12棟目かなっていうのはですね、買取再販のような物件を、今やっておりまして、現金で880、900万、1200万、今1000万の、物件を4棟買いまして、それを買い取って、ボロボロなのをリフォームして、で、満室にして、それを売却して、お金作って次買うみたいなことをですね、今してるっていうのが、最近の兆しでございまして、こんな物件ですね。ボロボロの、これ箱根町っていうとこなんですけど、箱根町の、こんな紙でよくわからない埋葬が、夕方に出てきまして、ある日の夕方、コロナ中ですね。で、俺なんかこれ間違ってないとか思いながら、これすげえなと思って、もう翌日にはね、箱根の山の上に、頂上にいてっていうような物件でございましたと。キャッシュロー30万ぐらい出るんですけど、45%ぐらいですかね、利回りが。で、木造6室で築35年の850万で、こんなバランス釜だったり、外線だったり、雨漏りすごいみたいな感じなんですけれど、そんなのをですね、購入させていただいて、スピード勝負っていうところで、翌朝には箱根の山の上で、この、元付さんがたまたまいたんで、その人と会話して、2番手だったんですけど、コンサル料契約で元付と同じような形で、やらせていただいてみたいなのをですね、することによって購入できましたと。で、その後年末年始に近くの民泊に泊まりながら家族で DIY したりみたいなことを、しておりますと。これ、壁紙を剥がすのがすごい楽しかったみたいですね。子供たちは、みたいなことをやったりとか、その2年後ぐらいですけど、初めてのですね、大規模修繕とかも経験したり、というのをやったりだとか、こんな感じですね。埋塞作って、こんな、家具付きをやったりだとか、で、実際リフォーム後の利回りなんですけど、今ですね、キャッシュマシン化しておりまして、売却にも、出し始めたんですけど、売ってよし、持ってよしの、ところでですね、2部屋しか入ってなかったのが、賃料ですね、1万ぐらい上げることができまして、で、今だと30万、35万ぐらいですかね、入ってきて、いろいろ返しても30万ぐらいっていうキャッシュマシン化になってるっていうところで、これはいいなってことで、そこで100万円超えたんですけれど、そこからですね、こういうのがいいなというので、その後、9棟目に本庄市っていう埼玉ですね。埼玉本庄市で、半空の6分の2だったものをですね、22%で買って、その後15%で売って、売却粗利を560万ぐらいですかね。で、同年11月なんで9ヶ月ぐらいでそれを、できたので、こんな感じの物件だったんですけど、ホームステージングとか綺麗にすることによって、綺麗になって、すぐ満室化できまして、利益も粗利で560万ぐらい出たんで、これはいけるんじゃないかなっていうところで、今やり始めているっていうのが現状でございます。で、10棟目もですね、その近くの本庄市っていう埼玉でですね、購入しまして、それも半分ぐらいだったんですけど、22%で、1200万で買いまして、現金で。で、そっから、直して満室にしてですね、こういうふうにですね、埋塞も常に今作っておりまして、やっぱり自分で作んないと、いい埋塞アピールできないじゃないですか。なのでですね、どっちかというと私は埋塞を作る派でございまして、中さんの埋塞作りみたいなのも、とか、セリックさんとかにもあると思うんですけど、私もですね、同じようにですね、埋塞を、私じゃなくて妻が作ってるんですけど、こういうテンプレートをですね、で作っておりまして、1枚じゃ、魅力伝わらないので、
お部屋の設備の紹介もこういうふうに2枚目。で、3枚目が、周辺のということで、渡して、仲介さんも結局行かない人もいるじゃないですか。だから仲介さんにしっかり、ここって実はこんな便利なとこなんだよ。こんな設備もついてんだよ。で、さらに、メガドンキもありとか、で、さらに食費用無料も全部やってるぜ、みたいなことをすることによって、そしたらつけようかっていうのを営業で結構回ってる状況でございまして、で、よくやるのがですね、家族みんなで中華回ってラーメン配りってことでですね、ラーメンの箱あるじゃないですか。ラーメンの箱をですね、がっつりこうドンキとかで買って、意外にドンキ安いんですよね。1300円ぐらいでこう、箱買えるんですけど、そこにですね、テープで自分の前足と名刺くっつけて、で、これでですね、回って、仲介さんに覚えてもらうっていうことをですね、よくやってもらう。大体営業に行っても店長さんしかいないじゃないですか。で、店長さんと名刺交換するんですけど、結局、客付けするのは店長だけじゃなくて、仲介営業だったりするんで、覚えてもらうためには、もちろん、いれば名刺交換をするものの、いなかった場合でも、これを置いとくことによって、繁忙期なら特にみんな急いでカップラーメンをランチに注ぐみたいな、結構あるじゃないですか、するみたいな。っていうところで、あれなんだこれ誰にもらったのみたいな。なんだこの前足みたいな。で、覚えてもらうっていうのをですね、やっておりまして、聞いてるか聞いてないかでいくと、結構聞いてるんじゃないかな。ラーメン持ってきた方ですねって、3年前に言ったとしても、言われますんで、それでですね、結構こう、コミュニケーションが、すぐに仲良くなれて、すぐに覚えてもらえてっていうのをですね、僕も物件も覚えてもらうってことをよくやっておりますね。なんかこう、家族でですね、先ほど、家族で全然こう、いろんなところ行けない、仕事が忙しくてみたいな話もしたと思うんですけど、今はですね、大体家族でみんなで回ることにしておりまして、なので、大体家族旅行になっているので、それはすごく我々としては本当に貴重な体験だなというふうに思って、楽しい大家業楽しいなっていうのは、ここら辺から来てるなというふうに思っております。でですね、ちょうど1年前に買ったのが、福岡の物件を、購入いたしまして、野方市ですね。福岡の方、皆さん詳しいと思いますが、これは結構なキャッシュフローが出ましてですね、9.6%重鉄で17年のやつですね、1億3200万で、結構、長銀日産でいただきました。これ、セリックさんに入る前に、セリックさんの仲のいい方が僕の師匠だったんで、そこの周りでこうご紹介をいただいて、将棋日産を使わせていただいたんですけれど、で、自己資金1600万入れまして、京丹も入れまして、みたいなところで、ここでついにですね、キャッシュ200万をご用意しまして、結構やったぜっていう大台を迎えた感じでございます。で、こっからちょっと、重要なところになるんですけど、皆さんも結構抱えてる問題なんだろうなというふうに思えているところでいくと、やっぱこういうことですよね。自己資金の枯渇問題どうやって立ち向かうのっていう話じゃないですか。C 班の月次朝会、明日の朝ね、9時もやりますけれど、この話が一番やっぱり盛り上がるというか、一番の皆さんの課題になってますよね。で、僕もそうですね。この自己資金1600万出しちゃったじゃないですか。で、かつ共同担保、売るはずの1800万で売却するはずのこの物件も、実はそこで埼玉なのに、町銀さんがそれだったらいいよってことで、状態になっちゃいまして。なので、実質もして3400万円ぐらいですよね。かつ、VS 得たものは、キャッシュロー68万。キャッシュロー68万なんで、いいじゃんって話もあるんですけど、ねえ、ほんと物件を買えば買うほど自己資金が枯渇し、常にカツカツの状態で、もうなんか資金移動を常にしてるみたいなことをですね、今も通帳を引っ張り出しながらずっとやってるんですけど、本当になんか、お金全然ねえなっていう話を多分僕も思ってるし、皆さんも思ってんじゃないかなというふうに思っておりまして、どう立ち向かうのみたいなところでいくと、下記のうち規模拡大の優先順位はみたいな形ですけれど、物件情報、銀行開拓、資金調達、この3つだけじゃないですか。しかしながら、最初の方やっぱり思ってたのは銀行開拓ですよね。銀行の開拓一番重要だぜ、どこで融資出すんだったっけみたいな感じですけど、やっぱり資金調達ですよね、一番重要なのってのは、やっぱり優先順位としては一番思ってる。で、資金調達の3つの方法って何って話していくと、もらう、借りる、稼ぐっていうこの3つにこう分けた場合、どこをやっていくのって人それぞれだと思うんですけど、今私がやってるところでいくと借りるですね。
今、宅建、賃貸業にはなかなか、多くは貸してくれないですけれど、やはり、宅建業の方が資金調達しやすいっていう話ももちろんありますので、それをですね、宅建業用の資金調達を今打診してたりだとか、あと稼ぐっていうことを買取再販だとできそうだっていうことを、分かりまして、なので今、宅建業、仲介とかをやろうとしているわけではないんですけれど、宅建業免許を取り、資金調達をしていこうかなっていうのを今思っている状況でございます。ということでですね、天気による学びって何だったの私はっていうところでいくと大きく3つあって、すべてのトラブルって応用力を上げるチャンスだよね。なので結構、この人数いれば、今めっちゃへこんでる人も数人はいるんじゃないかなというふうに思うんですけど、全部チャンスですので、与えられた壁は必ずあなたが飛び越えられるっていうことで、壁ができているっていうふうに言われたりすると思うんですけど、僕もそうだなというふうに思っておりまして、で、2つ目としては、常にチャンスをつかむ準備をしておくっていうことと、で、資金調達を大優先に取り組む。これが常に与えは悩みはしますけど、皆さんでこう考えながらやっていきたいですね。ということでですね、最後、今後5年間、今後どうすんの ?MJ さんはっていうふうに聞かれたりするので、こんな感じのことを今考えながらやっております。で、人生のステージというか、不動産のステージをですね、今4つまで分けておりまして、月間キャッシュフロー1000万行きたいぜっていう道のりをですね、作っております。そうするとですね、だいたい40棟500室、年間1点、キャッシュフローが1.2億ぐらい、新州が3.5億、借り入れ35億ぐらいになるんだろうなというふうに思っておりまして、ファーストステージとはさっき言ったように、この5億ぐらいまでで、不動産投資から親業になったぜ。第2ステージとしては借り入れ10億ぐらい、私は今2024年、ここら辺なんですけど、賃貸業になり、で、ここからは、賃貸業のエリア展開と宅建業を合わせてですね、30億ぐらいまでやり、その後よくわかんないけど、純資産強化をしていくみたいなところで、安全性を高めたりとかをするんじゃないかなっていうのをですね、やっていこうと今思っている次第でございます。で、その中で今年どうしてんのみたいなところでいくと、2024年の目標としてはですね、もう5月ですね。もう半分ぐらい来てるんですけど、で、これからですね、湘南とペナンですね、ペナンってマレーシアのペナンっていうところで、子供がインターナショナルスクールに行かせたいなというふうに思っているのを実現できそうなので、2拠点生活をしていきますというのが一つと、あと、宅建業者免許を取れましたので、宅建業と親業で第二創業のフェーズに入りますっていうところと、あとはですね、具体的な数字目標としてはですね、キャッシュフロー300の賃収1億、借り入れ10億、13棟130室はやりたいなというふうに今思ってやっております。はい。で、最後にですね、マスト C ということで2つ挙げさせていただいて、僕の大師匠はこの人ですね、脇太さんって人で、知ってる人いますかね？名古屋にいるんですけど、最近あんまり出てこないので、もともと楽町で結構コラムで、上の方にいた人なんですけど、ちょっとチャラチャラしてるんですけど、実際チャラいです。ですけど、めちゃめちゃ鋭い人っすね。で、この本めちゃめちゃ良くてですね、ほとんどの不動産の本って1スリじゃないですか。しかしながら、なぜか6スリまで出ていて、未だに売り続けてるっていう本なので、読んでない方はですね、ぜひサラリーマンのことは特にですね、キャッシュフロー100万目指したいぜみたいなところでいくと、ぜひ読んでいただくと、結構何年前だろう。7年、8年前ですけど、未だに通じるっていうところで、いい本だと思います。で、もう一つはですね、うちの妻はですね、ホームステージャー×大家っていうことでですね、インスタも今2000人ぐらいですかね。あとは、民泊も、セットアップやったりだとかですね、かなり楽しんでやってますので、ぜひフォローしてあげていただくと嬉しいでございます。では最後にですね、今日はご清聴ありがとうございました。セイリック投資道の皆さんとですね、ぜひ引き続き切磋琢磨しながらですね、やっていければなというふうに思っておりますので、今日は貴重な時間ありがとうございました。以上です。はい。ありがとうございます。そうですね。かなり駆け足でしたけど、ものす大丈夫ですか？ごい内容早くしすぎの濃い、ませんか？早口すぎました。聞こえいや、なかったでも大丈夫。りしますかね？大丈夫ですかね？大丈夫です。大丈夫です。皆さん、YouTube1.5 倍で聞いてる人たちばっかりと思うんで、そうそう。大丈夫だと思います。はい。はい。改めてありがとうございましありがとうございた。ます。はい。ありがとうございます。ということで、残り15分、いや、もうちょっとあるな、ありますけども、質問とかがある方、どうでしょう、いらっしゃいますかね。
片岡さん、質問お願いします。お願いします。はい、どうぞ。あ、すみません。こんばんは。はじめまして。大阪在住の片岡と申します。皆さん、今日は貴重なお話ありがとうございました。ありがとうございます。ちょっと2点、お伺いしたいことがございます。はい。はい。まず1点、奥様のその不動産への取り組みなんですけれども、うちも夫婦でやってまして、はい。で、奥様の当初の関わりと、関わったきっかけというのがちょっとどういったものなのか教えていただきたいなというところが1点と、あと、もう1点は、ちょっと私ってセリックに入ってから1年ちょっとぐらいでして、で、まだそのセリックの全体像がまだ見えてないというところはあるとは思うんですけれども、その、MJ さんの、なんて言いますか、取り組み方、再生をやったりとかいうところが、ちょっとなんか、私が、今勉強中のセリック道のやり方とはちょっと違うような印象を受けたんですね。で、そういうような取り組みをしようとしたきっかけっていうのがあれば、ちょっと教えていただきたいと思いました。はい。ありがとうございます。片岡さん。僕の順と同じ名前なんで、ちょっと親近感勝手に湧いてます。はい、KJ さん。はい。僕も湧いております。ありがとうございます。ありがとうございます。で、妻との関わりでいくと、先ほどもちょっと触れたかもしれないんですけれど、やはり見るに見かねなんじゃないですかね。この人大丈夫かみたいな。もともと多重債務者だしみたいな、そういうのがあったんじゃないかなっていうのはあるのと、まあ、一緒にやり始めたのは、なんだろうな、まあ、一つ大きいのはですね、えっと、今までインテリアに関わったことはあまりなかったんですけど、インテリア大好きなんですよね。間あ、取りとかインテリア大好きで、もう間取りをこう切ってきて数も、でももうスクラップブックに、おお、もうなんかめちゃめちゃあるみたいな、そういう感じで、もうすごい。子育ての息抜きはずっとインテリアをこうなんか集めとくみたいな、ピンタレストにみたいな感じだったんですよね。っていうあ中で、こう、なんかという中で、こう、ホームステージングっていうのあるよって聞いて、で、ホームステージングってなんか面白そうだよみたいな。僕もやっぱり客付けできなかったんで、なんかそれしてもらえないかなみたいな、ちょっと下心ありながら言ったら、なんかそれ面白そうだねって言って本買って渡して読んで、で、実際にやってみて、で、やると、なんか面白いねっていうことでどんどん研究し始めて、うん、で、そのうち、ホームステージング協会も受けて、そこのなんか、なんか認定講師になり、アンバサダーになりみたいな。で、今どんどんいろんな人にこう、受けるみ、やってって受けるような感じになりみたいな感じなんですけど、そこも含め、僕はやっぱり買いに集中したいじゃないですか。うん、売り買いに。うん、なので、ちょっとそのホームステージングっていうことはやっぱり客付け重要だよね、みたいな話をしながら、こうなんか管理側を全部寄せていって。すいません。やっぱ客付けとか、クレームとか、やっぱそういうのって営業とかって、得意じゃないですか、みたいなこと言いながら、どんどん寄せてって、そうしたら結構管理側、買い側っていう、この分かれたっていう感じですかね。なるほど。すごい勉強になりますし、なんて言いますか、コントロールって言ったら失礼ですね。うまいなと思いました。素敵なご夫婦関係だと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。でですね、セリックの、中で、買取再販はあまりやってないなっていう話が2つ目だったと思うんですけど、僕のきっかけはもともとセリックさんに入らせていただいたのは去年の11月なので、まだ半年ぐらいなので、その前からやってましたっていう感じですね。で、結局、資金調達なんですよね、僕にとっては。資金調達の一部で、資金調達って何があるんだったっけみたいな一つの中で、それがあるっていう感じですかね。本当は、中さんとか、皆さんがやってるように、大きい物件をどんどんどんと購入できれば一番いいんですけれど、それが、やはりできない中で資金がないんだったら、そういう小さいのを買って、売ってみたいなのも、一つの資金調達なんだろうなというふうに思って、僕がある意味、得意分野に少しなってきたので、やってるって感じですかね。なるほど。はい。大変勉強になりました。ありがとうございます。ありがとうございます。なんか、太田さん、補足とかありますかセリックさんの話の中で。いや、ありません。もう完璧です。ありがとはい。うございます。ありがとうございます。
パタコさん大丈夫ですか？はい、すごい勉強になりました。皆さんありがとうございました。今度お会いすることがあったら、ぜひぜはい。ひよろしくお楽しみ願いします。にしてます。ありがとうございはい。ます。はい、ありがとうございます。他はいかがでしょうか？質問ある方、どうでしょう？あら、メッセンジャーない。になんか質問入ってますよ。これか。メッセンジャー、これね。こんにちは。ダイヤフィナンシャルの融資受付方法とかあるのでしょうかという、梅沢さんですね。ありがとうございます、梅沢さありがとうござん。います。どうでしょう？はい。今はですね、やっていないので、たまに出てくるっていう感じなんですよね。大和フィナンシャルでいくと、大和フィナンシャル直接やっているものと、で、大和フィナンシャルがバックファイナンスでやっているもの、特にこう名古屋では今、105銀行がバックファイナンスでやったりだとか、あと埼京銀行とか、福島銀行がバックファイナンスで大和フィナンシャルが入って、オリックスが入ってたりとかするじゃないですか、セゾンとか。それに近い感じです。しかしながら、セゾンとかよりもオーバーローンとかをやってくれるっていう中でいくといいんだろうなというふうに思っていて、物件自体も、系鉄のメーカー系の築浅だけですっていうふうになるんですけれど、サブリースだけですっていう、すごいこう条件がすごい狭まるんですけど、そんなのがありまして、で、受付としては全部大和なんですよ。なので、大和の保険、大和の、大和、もう全部大和なんですよ。大和リビングの、管理会社じゃないとダメとかっていう、こう、全部こうガッチガチに固まってるんですよね。なので、仲介も大和エステートっていうところを使わないとダメなんですよね。で、それでやるって感じですね。なので、大和ハウス系が、2代目を、大体ハウスメーカーなんで建てさせるじゃないですか。土地の農家のおっちゃんとか地主大家に立ってもらって、で、15年ぐらいすると、減価償却がなくなるので、これを売らせて、で、次を建てさせるっていうのが彼らのビジネスモデルじゃないですか、15年ごとに。っていう中で、ここを売らないといけない中で、売るために、この大和フィナンシャルがバックアップして、大和系でガチガチにして、誰かの大家に売る。で、この金を持ってきて、また建てさせる。こんなスキームなんですよ。なので、大和エステートっていうところに、の営業マンが、たまにそういうのが出てきたときはやってますですかね。回答になってますかね。大丈夫そうですよね、梅沢さん。いいかな？話されてるのかな？ミュートになってますね。もしお話できるんだったら、ミュートちょっと解除してもらって。ちょっと外れそうないかな。ごめんなさいということですね。はい。コメントお待ちしてます。梅田さんありがとうございます。大丈夫そうですか？回答にはなってそうかなってなさそうかの、ちょっとジェスチャーだけもらえると。OK？OK？はい。はい。OK。ありがとうございます。また何かあったらコメントください。はい。他はいかがでしょうか？いいですか？はい。お願いします。サルさん。皆さんありがとうございます。すごいいいセミナーで感動しました。感動で前が見えません。絶対嘘っすよ。もうなんかもうそんなことない。こんな感じでしたよ。こんな感じでしたよ。いやいや、ごめんなさい。今、家族も一緒にいたんで。すいません。あれ、ちょっと聞きたかったのが、その大和フィナンシャルでほぼ融資を受けてる半分以上それじゃないですか。半分ぐらいですね。はい。はい。で、これはもう再現性今後もあるものなんですか？いやあんまりないんじゃないですかね。これ最後に受けたのっていつなんですか？これはもう2年半ぐらい前ですかね。ああ、じゃあ2年ぐらい前。行けるときに一気に行ったっていう感じなんですね。そうです、そうです、そうです。ああ、これ今後のその拡大のステージの中で、はい。その個人で、ほぼ買ってるじゃないですか。やっぱりそれは長期になったらそれを入れ替えで売却していくっていうイメージなんですか？それともそれは持ち続けるイメージなんですか？あ、個人は、個人と今法人が半分ぐらいで、今増やしてるのは法人を増やしてるっていうのが今現状で、個人をこれ以上増やすのはおそらくないです。しかしながら、減価償却の問題で、これ、なくなってくると、これを売却して入れ替えるっていうことがあると思うんで、入れ替えたら、その売却益で法人で買っていって、で、個人にお金を出していって、ここが必要だったらここを買って、みたいな、こんな構造になるような気がしてます。なるほど。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。アルさんありがとうございます。はい。他はいかがでしょうか？
あ、菊池さんがなんかね。はい。お願いします。あ、はじめまして、三浦さん、ビーハの菊池と言います。今日はありがとうございました。ありがとうございます。ダイワのファイナンシャルのことについて、ちょっとあれなんですけど、他のハウスメーカーさん、積水さんだとか、大東建託とか、他でどっかやってたとか、再現性ないのかもしれませんけど、参考までにちょっと聞かせていただけませんか。ありがとうございます。おそらくですね、他の、ハウスメーカーでは、私は聞いたことないです。しかしながら、その台湾の、ところで、大手ハウスメーカー系だけは、融資を出せるということで、台湾物件じゃなくても、積水、花、旭化成、ぐらいですかね。っていうぐらいのは、ほぼ同じ企画でやってるんで、出せるぜって感じですかね。わかりました。売却者はい。ありがとうごありざいます。はい。がとうございます。キさんありがとうございます。はい。他はいかがでしょうか？質問ある方。はい。はい。いいですはい。皆さか？ん。はい、お願いし三浦さん、ます。今日はありがとうございまし先日はありがとうた。大ございました。変勉強になりました。先日の師範懇親会もありがとうございましありがとうた。ございました。ちょっと伺いたいことがあって、先ほどすいません、スライドがすごく早く流れちゃったんですけど、家具をつけて、家賃をアップさせてるっていうところがちょっとあったと思うんですけど、はい。よかったらちょっとそこのとこを伺いたくて、そのレンタルみたいなもので家賃をアップさせてるのか、そはい。れともなんか家具も搬入したりして実際に購入されてやってらっしゃるのか、で、うん。これはもうプレゼントにするのか、うん。ね、回収されるのか、そういうところはい。もちょっと伺いたいなと思ったんですけど、お願いしうん。ます。ありがとうございます。これ、一長一短ありますよね。あげるのか、それともレンタルするのかっていうこの一長一短があるので、結構それは迷いましたね。で、メリデメが両方あるので、あるんですけど、我々がやったのは、もうプレゼントにしました。うーん。プレゼントだけど、2年間、家賃はアップし、プラス5000円でアップうーし、さらん。に2年間出ないでよっていう契約ですね。短期解約違約金をちょっと強めにつけるって感じですかね。うーん。だから1年以上住めば、これは結構、我々にとってもいいし、うん彼らも今、出てきました。3年ぐらい出たんですかね。ですから、これ全部持っていけるんで、いいんだろうなというふうに思いました。で、それを選んだ何かでいくと、結局ですね、壊れた時の対応が難しいんですよね。壊れた時って、レンタルしてると、壊れた時ってもう一回渡したりとかするのめんどくさいじゃないですか。うん。それが結構厳しいなというふうに思っていて、そういうふううん。にやってる人も多いと思います。中古で、もうこうかき集めてやるっていうのは結構多いと思うんですけど、やっぱりいいものをちゃんとこう、住めるようにっていうのをさせてあげたいなってことだったので、我々はそうしてるって感じですかね。うー特にん。箱根の上で、海外の人とかが、外国人が、派遣とかで来て、で、ホテルで働くみたいなとこだったりするので、そのまま、スーパーマーケットとかも全然ないとこなんで、もう全部渡して、そのまま住めるっていうような状態にしてあげたいなっていうのもありましたかうね。ん。なので、両方メリデメがあるので、難しいですよね。うん。ありがとうございます。すいません。その先ほどの2年は出ないでねっていうのがあったと思うんですけど、はい。退去時の違約金っはい。てその縛ってるみたいなイメージなんでしょうか？そうです。通常だと体育会学約金2年で、教育賃料の2ヶ月分ってうんうん。いうふうにするんですけれど、この場合4ヶ月分とうーか、ん。たりって感じでしたかね。ああ、なるほど。大変勉強になり春樹さんがました。うん。ね、戸建てに6ヶ月分とか7ヶ月分とかするじゃないですか。あれ春樹さん、とそんなにつけ同じような。てるんですね。そうそうそうありがとうございます。はい。大変勉強になりました。ありがとうございます。これ新品ですか？みんこれな。新品です。新もうだから品で、民泊みたいな感じですね。もうこれ、ここまでああ、来ると。はあ、はあ。ああ。で、契約自体はサービス設置じゃあ、サービス設置になるんですかね？設置設はしてあ備じゃげました。ないですかね？設備じゃないです。設備じゃないですね。だからいいのか。ああ、ありがとうございます。はい。あ、ハリさん、はい、ありがとうございます。はい。他はいかがでしょうか？あと4分ということなんで、あと1人が。はい。伊藤さん、あ、どうぞ。MJ さん、いつもありがとうございます。ありがとうございます。馬場さん。あの、物件を査定するっていうシートがあったかと思うんですけはいはいど、はいはいはい。あれがなんか
融資のマックスとかを自動計算っていう風なあ、そうです、そうです、そうです。書き方されてたんです。その辺もう少し詳しく教えてもらってもいいですか？ OK です。こんな感じですね。はい。ちょっと見づらいと思うんですけれど、この右側がこう結構自動計算になっておりまして、私が物件名と、それらしい物件をこういろんなところでこう、作ってきて、持ってきて、で、構造とか利回りとか売り値とか、全部送ると、あっちでこう、大体仲介さんが、このぐらいだったら出るよってのが分かってるので、その仲介さんが、計算してくれて、で、ここに入れてくれて、これはこのぐらいいけそう、これはこのぐらいいけなそうっていうのを全部、書いてくれるんですよね。書いてくれれば、1行に書いてくれれば、融資上限、融資下限、上限を書いてくれれば、大体そこで、このぐらい手出しが必要だよ、みたいなのがあって、であれば、買い付けこのぐらいで入れればいいかもね、みたいなのを、会話して入れるみたいな。で、キャッシュフローがこのぐらい出ます、みたいなのが、もう大体、こう、条件が決まっているので、その条件を、合わせてこう入れるって感じですかね。なんか、よくあるのが、銀行さん、長銀さんとかもそうですけど、すぐこう返してくれたりするじゃないですか。大体彼らが分かって、銀行さんって。で、いうのと、なんかこう、LINE でやり取りとか、なんかメールでやり取りって結構大変じゃないですか。なんか10物件とか、なんかすごいたくさんあって、それ一つずつ送ってもらうの大変なんで、であれば、もう、スプッシュで書いて、で、そしてあっちも書いてやると、抜け漏れがなくなるみたいな。うん。これどうみたいなのを言うのもなくなったんで、なんかここら辺までできるような仲介さんとか、銀行さんとかの担当者がいると、こういうのはありなんだろうなというのは思ったりしてますね。その仲介さんすごいですね。そこの場合は、やはり、ある意味、同じ会社、近い会社なので、条件もすべて分かってるので、みたいな感じですかね。だけど、やっぱりそこは、なんか、すごい積極的にやってくれる人だからこそって感じだったかもしれないですね。なるほど。やっぱり何回か融資打診していって、だんだんこう、さらに精度を上げていって、みたいな感じだったんですかね。そうですね、そうですね。で、仲良くなっていって、みたいな。はい。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。1分前ですが、ちょうどいい時間っていう感じですかね。はい。ということで、今日はちょっとこの辺で終わりたいと思います。これでもうちょっと欲張るからいつも時間オーバーするんですけどね。はい。そうそう。はい。それでは、改めて、MJ さん、三浦さん、本当ありがとうございました。貴重な話を。はい。で、つながっていらっしゃる方もね、たくさんいらっしゃると思いますが、ぜひ、これを機に、連絡とかもね、直接取ってもらったりとかするといいんじゃないですかね。なかなかこの人前でやっぱりこれ質問、しにくいっていう方もね、いらっしゃるでしょうから、その方は三浦さんの、はい多分 Facebook とか等でですね、つながってもらったらいいかなというふうに思います。はい。ということで、皆さん大丈夫ですね。はいはい、ありがとうございました。じゃあ、ここら辺で今日は皆さん終わりたいと思います。改めて皆さんに拍手で終わりたいと思います。皆さんありがとうございました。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 ありがとうございます。